はいどうも、車買うチューバーワンソクチューブです。今回はですね、前回に引き続き、私も購入したホンダの新型フィット4、こちらのガソリンモデルのリュクスの試乗インプレッションをお届けしたいと思います。前回はね、内装編外装編お届けしました。で、私が購入したのは、リュクスのハイブリッドモデルなんですけれども、試乗車はガソリンモデルですね。その内外装の違いなんかは前回動画でお届けしていますので、まだ見ていない方は下の詳細欄にリンク貼っておきますので、合わせて見ていただければと思います。取材に協力していただいたのはホンダカーズ埼玉戸田店さんですね。私も購入した店舗です。そしてこちらフィットのガソリンモデルのリュクスは車両本体価格 197.7 万円からとなっています。詳しい見積もりなんかはね、すでにブログで撮ってありますので、下の詳細欄からリンク貼っておきますので、見ていただければと思います。それでは乗り込んでみましょう。はい、今回はですね、私も購入したホンダの新型フィット、こちらの、1.3 リッターガソリンモデルですね。それの、リュクス、私が買ったのと同じグレードなんですけれども、そのリュクスの、ガソリンモデル、私買ったのハイブリッドですけどね、に、試乗させていただきます。それではエンジンかけてみましょう。はい、エンジン始動しました。おお、タコメーターついてるんですね、ここにね。で、エアコンも、今日ね、結構暖かいんで、エアコンもついてますが、エアコンの音がちょっとうるさいので、ちょっと静かにして。ETC カードが挿入されていません。はい、それでは、ブレーキを踏んで、シフトレバーを D レンジに入れて、これね、ゆっくりすると S に入っちゃうんでね、D レンジに入れて、電動パーキングブレーキなんで、アクセルペダルを踏めば、電動パーキングブレーキ自動で解除されて、走り始めることができます。で、今ゆるゆると、ディーラーから漕ぎ出しますが、おーおーおー、なるほどなるほど。乗り心地は結構ね、ふんわりしてますね。ハイブリッド乗った時はこう漕ぎ出した瞬間結構ソリッドだなって思った印象があったんですけども、こっちのガソリンモデルは結構ふんわりとしたテイストがあるような気がします。そしてですね、ステアリングめちゃくちゃ軽いな。あれ、こんな軽かったっけな。ハイブリッドはもうちょっとどっしりしてたような気もします。そしてこちらのフィットはですね、電動パーキングブレーキ採用と、で、ブレーキホールド採用ということで、このブレーキホールドボタンをポチッと一回押しておくと、ブレーキペダルから足を離しても、こういうね、信号待ちの停止時の時に、ブレーキペダルから足を離しても、停止状態が保持されると。そして前が進んだら、アクセルペダルを踏めば、ブレーキホールドが解除されて、そしてアイドリングストップも今解除されて、走り始めることができます。これね、電動パーキングブレーキ、この一回味わっちゃうと、もう本当にこう、なしの車には戻れないほど、すごく便利で快適な装備なので、私はね、もう電波橋と自ら言ってますけれども、電動パーキングブレーキ、非採用の車にはもう乗らないというか買わないというね、宗教に入ってますんで、あの電波橋の教えに従って今回ね、ヤリスじゃなくてフィットを買ったというところもあります。なので本当にこれ便利です。で、この新型フィットはですね、ホンダセンシングが全車標準装備になっていまして、この電動パーキングブレーキがついていることによってですね、アダプティブクルーズコントロールというですね、まあ、前の車にレーダーで、追従していって、信号停止時とかですね、あと高速の渋滞時なんかも、前の車が停止するところまで、サポートして一緒に、停止してくれると。まあ、全車速追従の、渋滞追従機能付きのアダプティブクルーズコントロールを採用していると。これヤリスにもない装備になりますが、この B セグメントでね、この全車速追従タイプで、停止保持、渋滞で前の車が止まっている時に自分も一緒に停止保持してくれる機能がついている、B セグメントの車って意外と少ないんで、それがね、フィットについているっていうのはね、本当に購入の一つの動機になると思います。で、今、信号を停止しているので、先ほどブレーキホールドボタンを押したので、ブレーキペダルから今足を離してもこのように停止が保持されています。で、アイドリングストップもしています。あ、今でもアイドリングストップ解除されましたね。このエアコン、を優先していますというふうにここの、液晶モニターに出てますね。で、ブレーキホールドは、アクセルで解除されます。で、今加速フィールなんですけれども、まあ普通に30キロ40キロぐらいまでは意外と回さないでも、
スルスルと加速をしていく感じですが、こちら 1.3 リッターの、直四エンジンなんですけれども、これはね、先代からのキャリーオーバーだったと思いますけれども、意外とあのエンジンルームからの遮音性はすごく効いているんで、こうザラザラとした音がすごい入ってくるってことではないですけれども、直四の、エンジンらしいちょっとね、ザラついた音が入ってくるかなという感じはあります。でもね、遮音性はすごく確保されてるかも。で、今、タコメーターがこうバータイプなのはちょっと慣れが必要ですが、街中2000回転上がらないぐらいで、どんどん、車速を維持できていますね。で、これちょっとね、今ね、面白いなと思ったのが、これ CVT が搭載されてると思うんですけれども、ちょっとでも車線を逸脱しそうになったら、この車線逸脱制御が入りましたね。あ、ちゃんと結構ステアリングもそんでガッシリ保持されている感じがありましたね。神経質に見てくれるみたいですね。なんかシフトアップしていくようなフィールがあったような気がしたんですけども、 CVT なのに、なんかそれが今なんかちょっと面白いなと思ったところだったんですけれども、あんまり街中でゆるっと走ってる感じでは2000回転以上回ることがないので、そんなにこうあえてシフトアップの、するような、制御をしている CVT っぽいんですが、それを街中ではあんまり感じることができない。ちょっと今、強く踏んでみましょうかね。特にシフトアップしていくような感じはないかったな、今の感じだと。で、結構6000回転近くまで回したんですけれども、加速フィールとしては、まあ、普通というか、そんなに車速が伸びている感じはしなかったです。そんなに、鋭い加速という感じはないですけれども、まあ必要十分に街中での、加速はこなしてくれるという感じはあります。これ多分 Econモードがデフォルトでオンになっているので、その関係もあるかもしれないですね。この Econというね、エコ運転を、するモードがですね、デフォルトでオンになってます。最初からエンジンかけた瞬間からオンになった状態になっているので、それのおかげでちょっと緩やかな加速になっているというのもあるかもしれないんですけど、まあそれがね、通常のノーマルモードだと思えば、それは仕方ないんですけれども、ちょっとイーコン解除してみます。今イーコンオフにしました。まあそうするとエンジン回転をちょっと高めに保つようになって、加速、車速の伸びが鋭くなる感じはありますね。ただ街中で乗る分には別にイーコンオンのままで全然良さそうですね。さらに、このスポーツモードなのか S モードっていうのがあるんで、こっちにするとなおエンジンの回転数を2000回転以上、2500回転ぐらいで保つようにするので、より加速が鋭くなるというふうになってますけれども、そんなにあんま変わんないですね。やっぱりその鋭さというかですね、多少良くなってるんだと思うんですけれども、お、速くなったなって感じるほどではないというのが、まあ個人的な感想です。まあ普通にイーコンオンで、D レンジで走るのが良いんじゃないかなと思います。で、今アイドリングストップしましたが、 NBOX とかだとね、車速がゼロになる前にアイドリングストップ始まる制御がありますが、このフィットはどうだろうな。もしかしたら、その完全停止前からアイドリングストップする制御入ってるのかもしれないんですけど、今の感じだとゼロになってから止まりましたね。で、こちら、今乗ってるのリュクスという、まあ、上位グレードなんですけれども、内装カラーが黒だとあんまりそのリュクスなりの質感の良さってそんなに感じない印象ですね。リュクス選ぶんだったら専用色のブラウンにした方がいいんじゃないかなと。私もブラウンを選びましたけれども、こっちの方がいいんじゃないかなっていう気はします。
遮音性は意外と効いてるんで、すっげえザラザラしたりとか振動がビリビリくるっていうようなことはないんですけれども、まあ、加速感自体は緩やかな感じで、ステアはめちゃくちゃ軽い。これもうちょっとステアフィール重くても良いかもな、中立付近がどっしりしててもいいかもなという感じはします。ただ Nbox みたいにボディ上やがこうフラフラして、こう応答性がだるいっていうことではないんで、ここはパワステの、好み、設定の好みとかによるとは思うんですけれども、もうちょっと重い方がいいかなと、中立付近の座りががっどっしりしてる方がいいかなというのが、まあ、個人的な感想ですね。だからこれぐらい切ってもあんまり、そんなに変わんないですよね。確か、バリアブルギアレシオの、ステアリングが、ハイブリッドにだけ搭載されているとかっていうのをなんかで見たような気がするんですけれども、その関係でハイブリッドのステアフィールとこのガソリンのステアフィールが違っているっていうのはあるかもしれないですね。ちょっとね、あんまりこう足回りを試すようなシーンがないんでわかんないんですけれども、まあコンパクトクラス B セグメントとしては非常に快適な乗り味だと思います。先日ヤリスに乗りましたけれども、ヤリスのハイブリッドに乗った感じと比べるとヤリスの方がよりこうソリッドな感じはありました。硬い、まあソリッドって言うと、日本語に訳すと硬いって単純に表現されてしまうのとはまたちょっと違って、すごくボディ剛性が高い、こう堅牢なものに守られているみたいな感じがヤリスではすごくあって、あと、ハイブリッドのモーターのトルクが非常に強かったので、そういったね良さっていうのは感じられたんですけれども、一方でこっちの、フィットのハイブリッドはモーターのトルク感自体は意外とヤリスほどではなくてですね、なんか意外と普通な感じの乗り味、ノートの E パワーともまた違う2モーターのハイブリッドを採用している割には意外とトルク感普通だなという印象だったんですけれども、これはこれで悪くはないんですけどね。まあガソリンのフィットはですね、まあすごく動的性能が速いっていうわけではないんですけれども、快適コンフォートな感じがすごくしますね。で、静粛性、結構良いですね。特になんか窓方向からの静粛性は非常に高い気がする。だって外の音聞こえてないですよね。私の多分喋りがよく入ってると思うんですけれども、そのぐらい静粛性高いですね。逆にエンジン音の方が入ってくるような感じ。ということはロードノイズが非常に静かに抑えられてるっていうことっぽいですね、これは。静粛性は本当に良い。ロードノイズ確かに聞こえない。これは良いですね。だからステアフィールがもうちょっとどっしりしてるといいなっていうところぐらいかな。ブレーキも違和感なく踏めてますね。こう結構フリードとかで感じたようなこう頼りなさみたいなものはなくてですね、ブレーキの剛性とかは Nbox とかそういうホンダの今までのコンパクトカーなんかよりは割としっかりしてるかもしれない。ハイブリッドの方がでも良かったような気はしますね。総じて、ステアの応答性であったりとかブレーキタッチだったりとか、そういうところはなんかハイブリッドの方が良いような気がする。でもまあね、ブレーキホールドついているし、そういうところのなんだろうな、革新的な部分っていうのは国産車輸入車含めて B セグメントっていうこのコンパクトクラスではほとんど見かけないので、本当に快適なコンパクトカーになっていると思います。といった形で試乗も終了ですね。ありがとうございます。といった感じでホンダの新型フィット4リュックスガソリンモデル FF、 こちらの試乗インプレッションをお届けしましたが、いかがでしたか。個人的な感想としてはですね、ハイブリッドとはね、やっぱ走りの質感若干違いましたね。
やっぱりハイブリッドの方が一回り輪をかけて上質な感じっていうのが演出されていると思いました。ステアのねフィーリングなんかも、ガソリンモデルの方がねやっぱりなんかスカスカな感じがしたんですよね。でブレーキなんかもなんか違うみたいですね。ステアリングもねバリアブルギアレシオっていうね可変ステアリングギアレシオがついてるのもハイブリッドのみとなっていて、さらにですね電動サーボブレーキシステムっていうのもついてるのもハイブリッドのみとなっているということで、結構ねガソリンモデルとハイブリッド走りでも差別化がされているようでした。まあ、以前にねすでにハイブリッドの試乗インプレッションは動画でお届けしているのでそちらも見ていただければと思うんですけれども、まあ、ハイブリッドでもねぶっちゃけそんなにすげえ感動がある走りだったかっていうとそうでもなかったんですよね。実際本当はヤリスのハイブリッドの方が結構ね動的質感モーターのトルク感なんかもいいなと思ったんですが、それに比べるとね新型フィットの EHEV というねハイブリッドの方はそんなにねトルク感がモリモリ感じるとか走りがすごいなんか面白いとかっていうことではなく、まあ、実用性重視で静かな、ハイブリッドという印象だったんですよね。なのでノートの e パワーとかのようなモリモリトルク感 EV 感みたいなのとか、ヤリスのハイブリッドのなんか新しい感合成感みたいなのともまたちょっと違うんですけれども、本当にコンフォートな、乗り物として、ハイブリッドが存在しているなと、静かで上質な感じって感じですよね。それがフィットの、ハイブリッドの味付けなのかなと。でそれに対してフィットのガソリンモデルは35万円安いなりのやっぱりそのデチューンというべきでもないのかもしれないんですけれども、まあ、動的質感の差はつけられているなというのが、正直な感想でした。なのでより上質なものを求めるんであればフィットハイブリッドの方が本当に上質な感じっていうのが味わえる B セグメントのコンパクトカーというのは、ね、かなり、ね、レアなんじゃないかなと思いますけれども、まあ、価格差35万円ありますからね、まあ、そこをどう取るかっていうところで、まあ、選ぶ、ハイブリッドとガソリン変わってくるんじゃないかなと思います。まあ、私だったらね悩んだら高い方買っとけっていうのがねモットーでもありますので、ハイブリッド買って、まあ、後悔はないっていうところですね。でもねガソリンを安くエントリーするっていうのも全然ありな選択肢だと思います。気になる方はお近くのホンダのお店に足を運んで実際に乗り比べてみると良いと思います。私が購入したねホンダ新型フィットのリュクスハイブリッドの見積もりですとか他のグレードの見積もりとかですね注意点なんかもブログでまとめていますので、下の詳細欄にリンク貼っておきますので合わせて見ていただけると参考になるかと思います。私のねホンダの新型フィットリュクスハイブリッドの納車レポートなんかも後日お届けしますので、チャンネル登録まだの方ぜひチャンネル登録をお願いいたします。それではあなたの物欲を刺激する車買うチューバーワンソクチューブ、次回もお楽しみに。